はい、どうも、蒸気クラウスです。今回トレインアート展 in 長浜にご一緒させていただく色鉛筆画家の三河亮介さんの紹介動画になります。ここからは三河さんのプロフィールです。大阪芸術大学卒、現在色鉛筆画家ユニット色どリアルに所属しながら SNS や展覧会などで作品を発表。主に色鉛筆で鉄道風景や日常の美しい景色、何気ない場面を描いています。現場で感じ取った印象、音、匂い、空気感、生命感などを大切にしながら制作しています。ここからは三河さんの作品とコメントです。あの頃のまま、今回出展させていただく作品で現在の長浜駅を描いたものです。旧駅舎はもちろんですが、現在の長浜駅にもこれまでの歴史や趣を感じたために絵にしてみたくなりました。見知らぬ街を歩いてみたら、こちらも今回出展させていただく作品です。雨の中を走る路面電車にとても惹かれて描きたくなりました。雨も路面電車も初挑戦でしたが、自分のイメージをうまく表現できたのではないかと思います。ふるさとの夢へ、渓谷の中を走る静かな列車が時間を忘れさせてくれ、思わず描きたくなりました。見る人それぞれがいろんなストーリーを想像していただけると嬉しいです。はい、ってなわけで最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルではペーパーやプラ板を材料にした手作り模型の制作を中心に発信していきますので、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。以上、蒸気クラウスでした。じゃあ、バイバイ。